500ヤード弱、パー5、左ドッグです。狙いは吹き流し。綺麗に吹き流しに向かって筋って飛んでいっています。吹き流し横5ヤード、ナイスショットでした。松岡選手のアドレスラインは吹き流しより左になっています。ちょっと右に出てしまいましたが大丈夫でしょうか。あ、バウンドして右ラフまで戻ってきました。パー5なので狙いでしょう。谷選手の狙うラインも吹き流し左、ちょっと右に出てしまいました。お、右ラフかなり行ってしまいましたが大丈夫でしょうか。第2打目です。お、ちょっとやばいくない？左に、出てしまいましたが大丈夫でしょうか。谷野選手1打目飛びすぎというか狙い目より右に出てしまい、チョン出し第2打目です。無事フェアウェイ右に出しました。トーナメントリーダーです。ワンアンダー、フェアウェイ左暫定球になります。これも左に行ってしまいました。OB はないと思います。チョン出しの谷田ゆりか選手190、フェードをかけないと乗れますかね。まっすぐフェードかかって綺麗に飛んでます。さあ距離は、おー、ナイス、素晴らしいショットでした。190ヤード上り。松岡選手一発目見つかりました。つま先下がりの難しいライです。ピンに向かって綺麗に飛んでっています。バウンドも右に跳ねてナイスショット、バーディーチャンスです。おー、ナイスショット。つま先下がりの難しいラインでしたがナイスショットでした。さあ和田選手残り約80ヤードから90ヤードでしょうか。ちょっと右ですが、ピンハイ、ピン横約3メートルでしょうか。ナイスオンです。3人とも同じような距離が残っています。松岡選手上り約10メートル、かなりのスライスラインだと思います。ちょっと打ち切れませんでしたが、パーは問題ないでしょう。さあ谷野選手、松岡選手よりも約 2-3メートル近い、8メートルぐらいの距離でしょうか。これもスライスラインです。変わり打ちました。スライスしてます。かなり打ったがナイスパー。スライド選手グライン下りになっています。読み切れるか。おー、ナイスボギー。読み切りました。フック難しい、フックの具合を見切るのが難しいラインでしたが見事読み切りました。さあ松岡選手
大事なパットです。早くも8番ホールに来ました。パー4ほとんどストレートですが、絶対左には曲げてはいけないんです。左は林からの池トラントリーです。トラントリーだ、小田選手バウンドは右に行ってフェアウェイ、左サイド、ナイスショー、吹き流しに筋っています。これも綺麗にドローがかかってナイスショットです。吹き流し方面に飛んでいます。ナイスショー、3人ともフェアウェイ真ん中133ヤード、ちょっと右に出ます。今日は少し右に出る感じです。さあ森選手トーナメントリーダー、右左ちょっとショートでした、残してしまいました。ドローかかって筋ってます。ナイスオン、アル選手ショート約10ヤードほどショートでした。上りのスライスライン、その打ち切れとかナイスタッチでした。ナイスタッチ、松岡選手が取り戻したところです。20個目か、ちょっと勝負です。打ち切ることができなかった。谷野選手2メートルないです。アンダーに戻せるか、ナイスバーディー、アンダーに戻しました。さすが去年の優勝者。ちょっとパットの調子が崩れないようです。ナイスバー、9番ティーショットちょっと左に引っ掛け気味のバンカーです。吹き流しに向かってフェアウェイど真ん中、ナイスショットです。これもちょっと左に引っ掛け気味のバンカーです。松岡原選手バンカーとバンカーの間のラフに出ていました。186ヤード上り、ピン右に向かって飛んでいってます。ショートでしょうか。さあ原選手残り約160個、トーナメントリーダー、あ、ちょっと右に出てしまいました。バンカーか、谷田選手ちょっと引っ掛けました。インテンショナルフックで乗せることができるか、つま先下がりかの難しいところ、インテンショナルフックでちょっとショートしてしまいましたが、ナイスショット約17、8メートル寄せることができるか、アンダーで終われるか、タッチは読み違いです、曲がりません。さあこれを入れて後半につなげたいところ、
ちょっと切れませんでした。でもパーは問題ないでしょう。そう、小田澄選手です。セーブできない。ボギーフィニッシュ、ワンアンダーフィニッシュとなってしまいました。ゆりか選手、大事なパーパットです。首位タイ、キープできるか。ちょっと押し出してしまいました。ボギーフィニッシュとなってしまいました。和田選手、まだトーナメントリーダーと思っております。